だがな、夏日さん、こういうしょっぱい話はいざことがあってからじゃ遅いんや。今が元気だからこそ余裕あるうちにしとくもんなんやで。これも財産のエチケットみたいなもんや。諸君の関心は親父殿のようじゃないか。南條先生、あなたから説明してくださいませんか。彼らもそれをお望みらしい。南條先生、お父様の具合はどんな感じなんですか。まずはじめに、私が去年申し上げました余命3ヶ月という言葉が一人歩きをしているようですので、その訂正からいたします。言われずともわかるわ。余命というのはあくまでも見込みであって約束ではないとおっしゃられるのよね。さようです。ですから皆さんからたびたびお尋ねを受けますが、いつ亡くなるのかということは決して断言できないことなのです。人の命は体と心に支えられております。体が弱れば危うくもなりますが、それを補う心の強さがあれば小康状態を維持することもあるのです。体はともかく、お心はまだしっかりしていて息健康でいらっしゃれるということですね。キリエ、すまんがしばらく黙っててくれ。ごめんなさい。さようです。金蔵さんの体はすっかり病魔に蝕まれております。ましてやあのような強いお酒をたしなまれ続けてはとてもとても。崖っぷちなのも酒のせい、ながらえてるのも酒のせいか。主豪の親父らしいね。それで先生、もちろん見込みで結構なんですけども、お父様、来年の今日まではさすがにどうかしら。当主様に対してあまりに無礼な質問です。ナツヒさん、カニーナ、エヴァ、お前も少し言葉を選ばんか。ごめんなさい、お父様の容態が気になって仕方なかったもので。そうですか、それは気づきませんでした。南條先生、聞かせてやってください。父親の寿命を気遣う娘の麗しい家族愛じゃないですか。来年までお元気かという質問ですが、医者の私としてはとても難しい。この小康状態がまだしばらくは続くようにも思いますし、何らかの発作が来ればその時にはどうしようもないかもしれません。何しろ六軒島は孤島です。すぐに救急車が飛んでこれるわけではありません。本来ならば本土の然るべき大病院に入院していただきたいところなのですが。親父殿は高尚な研究を中断されたくないと仰せだ。去年無理に連れ出そうとしたのが仇になったらしい。外へ出れば病院に閉じ込められてしまうのではないかとひどくお疑いになられていてな。すっかりこのざまなのだよ。南條先生の診察は受けておられるの？親父殿は南條先生には心を許しておられる。機嫌が良ければ診察も受けられるようだがね。容体を見はするが、薬を進めようとも入院を進めようとも聞き入れてくれ。本当に見るだけですがな。お医者嫌いの方もおるもんや。しかし困ったもんだの。つまりおさらいすると、相変わらず余命は3ヶ月禁止のまま、あとどれだけ長らえるか見当もつかねえってことだ。ルドルフさん、言葉を少し慎まれてはいかがですか。ああ、すまんね。昔からこういう口の聞き方なんだ。勘弁
してくれ。南條先生のご意見は分かりました。クラウス兄さんから見てどうなの？実を言うと南條先生とは異なる意見でね、とても余命3ヶ月の重病人とは思えないというのが本心だ。怒鳴り声は相変わらず健在で、いつぶん殴られるかとヒヤヒヤしっぱなしだよ。長男にだけ親父の世話を押し付けるのは実にフェアではないね。来世では俺より後に生まれろよ。さて話を戻そうぜ。そんなわけで公正中立なお医者の先生の見解じゃ、いつお隠れになっちまってもおかしくない状態だ。兄貴には悪いが、ここは専門家の意見を採用させてもらうぜ。となりゃ決して親父の財産を話し合うことは時期尚早ではないってことさ。お父様の個人資産はおそらく数百億にも届くでしょうね。でもそれは綺麗な現金で揃ってるわけじゃないわ。お誕生会のケーキみたいに綺麗にナイフが入ってカットできるほど単純じゃないでしょ。姉貴の例えは面白いな。そうさ、ケーキの上にはイチゴやらチョコの家やらが乗ってて、綺麗に等分するのが難しいことだってあるだろう。それを加味してどういう風にナイフを入れるのか先に相談しておくのは大切なことだと思うぜ。それを当主様が存命のうちからさも他界なされたかのように声高に議論される皆さんの気が知れません。あら、必要な話よ。だって遺産相続はその時点で直ちに行われなきゃならないものよ。ましてや栄光ある後宮家の財産は莫大。事前に入念な相談が必要なことはお分かりでしょうが、当家の資産はあなたのご実家とは大違いなんだから。失礼な、私の実家は関係ありません。予算かえば、夏日さん、堪忍な。口が悪いのは許したってな。これ以上はお邪魔なようですな。失礼させていただきましょう。つまりお前たちの言い分はこうか。親父殿の余命は短い。遺産分配について早急かつ具体的な協議に入りたい。何を焦っているのか。確かにお前たちの言う通り、後宮家の財産を算定し分配するのは簡単なことではないだろう。なればじっくりと算定すべきじゃないのか。お前たちは今晩のうちにもケーキを切り分けたいと焦っているように見える。そうだろう、ローズ。何を焦ることがあるのかね。焦ってるわけじゃない。でも兄弟の間での取り決めは必要。それはいつでもいいことだけれども、お父様の具合が悪くなっていて、その日が近づいているというなら先に話だけしておいても、それは請求とは言わないと思うし。ほう、それはお前の本心かね。兄弟で一番素直で綺麗な心を持っていたお前がそんなことを言い出すとは思えんね。そこの二人に吹き込まれたんじゃないのかね。よせよ兄貴、ローザだって兄弟だぜ。親父の遺産に公平な権利がある。関心を持つのは当然じゃねえか。親父だっていつかは必ず死ぬし、それは遠い未来の話でもない。むしろ兄貴が悠長すぎるくらいさ。まるで遺産分配から話をそらしたくて仕方がないように見えるぜ。それはどういう意味ですか。主人にやましいところがあるとおっしゃいたいのですか。まあまあ夏日さん、話は聞いておくなあれ。
兄さん、今は大変強気だそうじゃない？そうよね。去年以降、空前の好景気で円は上がる一方、ドルが100円に至るのだって夢物語じゃなさそうよ。それに、与党は来年頃に雇用地整備法を成立させようっていうじゃない。今や日本中のリゾート開発会社がどれだけ軍資金を集められるかって奔走してるところよ。詳しいじゃないか。これから日本には空前の好景気が訪れる。親父殿が後宮家を再興した時と同じくらいの大規模な需要拡大の時代がね。日本国民は死に物狂いで働き、高度経済成長を実現して世界で一番豊かな国民となり、我が世の春を謳歌するようになった。国民の消費は増大し、それを回収できる施設がアブグゼニを手にする時代になったのだよ。今や国民のニーズは三種の電化製品ではない。スキー場、ゴルフ場、総合プール、リゾートホテルにテーマパーク。数年前に開業したデルゼニーランドには行ったかな。素晴らしい遊園地じゃないか。あそこでは大人も童心に帰り、家族で楽しむことができるんだ。かつて家族を顧みずに滅私奉公することだけが美徳だった時代はもはや終わろうとしている。我々は世界で一番豊かな国民として、ようやくそれを享受できるようになったのだよ。クラウス兄さんの読みは大したもんや。わしも数年前に聞いた時はそんなアホなと思ったわ。でもな、G5 のプラザ合意聞いてから変わったんや。円はみるみる強くなり、地価はこれから天井知らずに上がるやろ。日本が世界経済の中心になる日も遠くはない。兄さんは時代を見る目のあるお人や。それだけは間違いないで。秀吉兄さんに同じだ。兄貴は10年越しで時代を読めてるよ。その嗅覚は親父譲りだろうな。大したもんだぜ。だが親父と違って、ちょいと見通しのタイミングを読み違っちまったところはあるよね。兄さんは必ず日本が好景気を迎えると信じて、あちこちにリゾート計画を起こし、そのほとんどで失敗し続けたわ。兄さんの読み通りの時代は確かに訪れつつあるけど、その時期を読むことには失敗したわね。早すぎたのよ。そして焦って生産して、結局は傷口を広げたわ。本当に嗅覚が当てになって好景気が訪れることを読めていたなら生産するわけない。これって兄さんが自分で自分の才能を信じてない証拠じゃないの？失礼な、主人を侮辱するつもりですか？よさないか、夏日。昔からこういう言い方しかできないやつだ。少し落ち着きなさい。また頭痛に触る。兄さんに才能がない証拠は、私たちのすぐ近くにもあるわよ。だって兄さん、この島をリゾート化するって張り切ってたじゃない。素敵なリゾートホテルも建てて、庭園も綺麗に整備して。私は素人だから分かりかねるけど、相当のお金を使ったんでしょう。だから何だというのですか。主人の事業はあなたとは関係ありません。いや、そいつは違うぜ、夏日さん。六軒島は兄貴のものじゃない。親父のものだ。もちろん建てたホテルは兄貴のものだぜ。なんなら俺たちは今夜の宿泊料を払ってやってもいいさ。な、ローザ。それはまあ持ち合わせで足りるなら。リゾート化できればこの島の資産価値は上がる。支出がかさんだことは事実だが、未来に大きな収穫を期待できる。そうなれば結果的にお前たちにとっても有益なはずじゃないか。それはわかるわよ。この島の価値が上がれば、それを遺産分配するときの私たちの取り分も増えるもの。もちろん島や屋敷を4分の1ずつ切り取れとは言わないわ。それを算定したお金で解決してくれればいいだけの話よ。そこまで分かっているなら、私の事業に何の不満があるんだね。
不満じゃねえさ、不安なのさ。第一兄貴、あのホテルいつになったら開業するんだ。このままじゃ俺たちの手垢だらけになっちまうぜ。そうよ、大切な商売道具でしょ。確かに開業するまでずっと鍵をかけておくわけにもいかないわよね。少しは使って風通しを良くしないと建物は傷んじゃうもの。でも私たちが年に一度泊まるだけのゲストハウスって言うんじゃちょっと豪勢すぎやしないかしら。ねえローザ。そうね、あんなに素敵ならオープンしたらさぞや人気が出るでしょうね。ああ、あなたが前に言ってたホテルってゲストハウスのことだったのね。立派なもんだろう。ローザの言う通り、オープンできたら人気が出るだろうよ。さんのいつもの事業と同じよ。着目や企画はご立派。そしていつも途中で立ち行かなくなって何も回収できずに終わる。この島をただ住むだけにしか使わないのはもったいないって兄貴の着眼は立派さ。そしてリゾート化してマリンスポーツやらフィッシングやらハネムーンやらを誘致して盛り上げようってのはなかなかいい絵だったと思うぜ。俺だって長男だったならこの島を何かに有効利用できないかと頭をひねったに違いないさ。でももう出来上がってから2年も経つのよ。2年経って未だに開業の目処はつかないの。任せてる管理会社はどこ。失敬な。主人の仕事を受けよう会社間でトラブルが生じているだけで、うちはあくまでも被害者です。しかしな、クラウス兄さんが任せてる例のとこあまりええ噂は聞かんで。はっきり言ってあげなさいよ。不払い横領トラブルで計画が空中分解しちゃったって話、私たちの耳に届かないとでも思ってる。裏も取れてるんだから。何の裏だか存じませんが事実無根です。観光業への新規参入には方々への根回しが必要になります。相手が信用に足りるかを測ることも大事です。それに手間取っているだけに過ぎません。ホテルの完成が早すぎて勇み足になったことは認める。